長良川演歌は1984年4月に五木博が発売したシングルである。岐阜県の長良川を舞台にしたご当地ソングであるが、五木が発売したご当地ソングのシングル曲では最大のヒット作となった。発売当初は B 面がつれづれの花であったが、8月25日発売分からお飯に差し替えられている。第26回日本レコード大賞。 大賞、第15回日本歌謡大賞、大賞などを受賞した。累計売り上げはミリオンセラーを記録。1986年8月中旬までのシングルの累計出荷枚数は105.1万枚で、同時点で五月のシングルとしては歴代3位のヒットとなっている。TBS 系のザベスト展では週間最高で8位止まりながら、 1984年の年間1位及び12年間ベスト10第1位を獲得した。当番組ではベスト10圏内に入ったり出たりを繰り返し、長良川にちなんで迂回現象と呼ばれていた。ベスト10に返り咲いた回数は6回であり、番組内の最高記録である。1985年度の日本音楽著作権協会発表による、 楽曲別の著作権使用量分配額では、何は武士大を人生はに続いて年間2位にランクインされた。この作品のヒットにより、五木のオリコン調べによる全てのシングルレコードの総売上枚数が1000万枚を突破した。これは、ピンクレディー、森新一、山口桃江、沢田健二、西城秀樹、郷ひろみに続いて史上7人目の快挙であった。 長良川演歌ずれずれの花長良川演歌は、う河東大灯台のたもとにある、長良川演歌の,の記念碑。岐阜県岐阜市に架か,かる長良橋の南詰めの、うかい船乗り場前には、長良川演歌が TBS のザベスト10で12年間ベスト10第1位を獲得した時の記念碑があり、歌詞が彫ってある。ありがとうございます。